こんばんは。今とても話題になっているジュリーさんの謝罪動画を見させていただきました。これに関して、私ゆくきんからの私見を述べさせていただきたいと思うんですけども、まあね、まだいろいろ事実関係ははっきり分かってないという状況ではあると思うんですよ。ジュリーさんのね、謝罪動画だけ見た限りだと。でもね、なんつうか、TOKIO の、話題になった、あれあるじゃないですか。つい、ね、この間。TOKIO のね、あの件。あれもあったりさ。ね、やれ。空を飛ぶだ、街が飛ぶだ、雲を突き抜け星になるとか言ってさ、ジュリーさんの謝罪会見も見ましたけど、まあね、勝手にしやがれって感じですよね。もう時の過ぎゆくままに、埼玉スーパーアリーナのライブドタキャンしたことはちゃんと謝罪してるわけですから、今後もちょっと今後の動向をね、僕からも注意深く見守っていきたいと思いますね。なんでやねん。ペチャペチャ登録してね。なんでやねん。